トしてます。お、ヨガさん来たやん。今がしもヒット、今がしもヒットです。はい、今がしもヒット。今ツレチョランチ寄ったんやけどな。いや小さかった今がしもヒット。ないことがないわ。はい、ヒットです。サイズあと何メーターかな。こっち上がったよ、さっき。はい、皆さん今がしも上がりました。今がしも上がりました。さあ何でしょうか。今がしもなんかぶら下がってますよ。何ですかそれ。はい、ありがとう。うっそ。小さかったな今のはな。はい、こっち分かりました。お、マットやマット、マトウダイやな。はい、よいしょ。青がやええけんちょっと当たりが分かりにくいな、はい、マトウダイ。はい、ちょっとぶら下げてもらえる。あ、いい、魚持ってもらったらいいよ。魚ちょっと持ってくれる。はい、ありがとうございます。どうも。はい、すいません。うん、それも一品は。今当たったんじゃなかった？今なんか当たりがあったみたいなんだけど。当たりが今ありやったんやけど。どうなったんですか？どうなったんですか？で今当たっちゃったんやけど、これあれですね。これ餌つけた方が食いがいいんじゃないですかね。はい、バラした人。そしてでげえな。はい、釣った人。もうちょっと横向けられる？真横ぐらいを見てえな。あ、いいな。はい、でけえ。はい、釣った人。はい、ありがとうございます。八木さん、餌がつけるの忘れた。餌つけるの忘れた。はい、ヒット。はい、ヒットです。さあ、なんでしょう。さあ、なんでしょう。ヒット。なんかあまり大きくないかな。お、ちょっとやな、これ。あんまり大きくないみたい。これ上がったところでもう参っとった。暴れんようかった。あでもでかくはない。あ、でかくはない。なんでしょう。あんまり引かんかったね。赤い。あ、マハタや。マハタ来たやん。あ、違うか。カサゴだ。まあまあ中型ぐらいかな。ちょろっとコロッとしたやな。コロッとしたカサゴでした。はい、じゃじゃーん。はい、カサゴ。よいしょ。はい、すいません。ああ、いいね。ヒットや。いやいや、今のは。さあ、来ております。釣れております。何でしょうか。何でしょうか。さてさて、何が釣れたんでしょうか。ダメや。たまに出るんやな、これがな。はい、ダメでした。なんやろかね。なんかわからんけど。なんかあんまり暴れんけね。ここ、カサゴかな。はい、上がってきました。
あ、なんかおるよ、なんかおるよ、なんかおるよ。はい、上げていいよ、上げていいよ。上げていいよ、上げていいよ、上げていいよ。あ、マハタや。マハタやねんか、これ。あ、ほごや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 。カサゴのいいやつだ。はい。カサゴの大きいやつだ。いいやつを作っております。これね、市販のはい。カサゴの大きいやつだ。しかも逃げんなよ。逃げ大丈夫大丈夫。もう逃げても参ったしとる参った。いい大丈夫大丈夫。そんなあげていいそんなあげていい大丈夫大丈夫。しゃしゃしゃ。針が刺さってねえけんな。針が刺さってねえけどなこれ。わかるかなこれ。はい、じゃあこっち向いて。もうちょっと持ち上げ切る。はい、すみませんありがとうございます。はいありがとう。OK です。はい。締め方上手だ。なんでしょうか。若師匠ヒットです。小さいやつとは言ってますか。なんでしょうか。バレた？バレた？いやいや今大きかったわ。5キロぐらいの逃げた魚は大きいっちゅうやろ。本人バレたと言ってますけどね、まだ慎重にゆっくり上げてるんですね。バレたんかな本当に。定かではありませんが。何やった？バレた？バレた？マジで？はい、じゃあ恒例のバラした人手挙げて。岩川さんバラした人手挙げて。あ、岩川さん1分だったよね。なんか前バラした今。全国放送ですがいいんですか？岩川さん何？岩川さんバラした人手挙げて。おお、引きよ引きよ。さあやっとバラした人は前にいます。じゃあさっきバラした人手挙げて。はい、はい、本日もバラシが多数ですね。はい、バラシが結構バラしておりますが、はい、上がってきました。さあ見てみましょう。やったね。あ、赤いわ赤いわ赤いわ赤いな。まあまあでもいいよ。はい、中型のカサゴです。中型はい中頃。はい、ありがとうございます。はい、絶対にここにおるってねえ上田さん、絶対ここでけえのがおるって言ったもんね今ね。野球はあれ、期間限何やろ。ゴロさんや。ゴロさんサンゴじゃなかろうな。サンゴ、あ、赤いやつやったらいいね。かなり最初引っ張り込まれたんですよ。さっき引っ張り込まれたんですね。よいしょ。さあ上がってきました。なんでしょう。はい、大五郎さん。大五郎さんです。よかったですね。うん、はいはい。お、そっちまで生きちゃうや。よかったよ。まだ生きてます。はい。中五郎さんやな。中五郎さん。はい。はい、どうも。はい。緊急事態発生。痛恨の本日一番のバラシをした方。です。残念です。残念です。14にしました。悲しかった今のあたりは。本日一番やったな。5、6メーターぐらい上げないかなと思ってちょっと考察しようと思って、その途中で
全国の皆さん、今の言い訳を聞いたでしょうか。おい、よかったな、食うだ。え？あ、根がかりか。さあ、ヒットです。お、このままあるんやね。あとゆっくり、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 ゆっくりでいいよ、ゆっくりでいいよ。上田さん、早い早い、スピードが速い。ゆっくりでいいよ。バレるよ。おっしゃー、これは仕返ししたやねえかな、これ。リベンジくらいね。はい、ヒットヒット、でかいよ、これ。